ダンスターです。よろしくお願いします。はじめまして、スタイリッシュ漫才師です。バンバン。そこはっきり言って。スタイリッシュ漫才をお届けしましょう。スタイリッシュなんだ。やっぱりね、今のヒーローって、うん、かっこいいイケメン俳優さんがね、うん、ヒーローやってるけど、それよりもね、スタイリッシュなヒーローっていうのを俺考えてきたの。どんなヒーロー？スタイリッシュマン。まんまだね。それいけ、スタイリッシュマン。パクってる。すげえ有名なやつ。スタイリッシュマン、ディープダイノーディスペンスタイリッシュマン、エピソードハビンウィズスタイリッシュマン。オープニングテーマ。オープニングなの？洋楽みてえだったから。スタイリッシュマンいつもアパレルショップに。スタイリッシュで、いろんな服着させられてるの。ショーケースで。マネキンだよね。これジャケットでしょ。で、こっからパトロール行くんだよ。あ、パトロールな。さあ、今日もパトロールに出かけるぞ。コースだよ。パトロール前に出かけるぞ。急がなきゃな。カプチーノ飲んでるよね。急がなきゃ。急げよ。急げよ。で、そうすると、うん、ここでね、森で迷って泣いてる子いん。あ、俺がやんの？そう、泣いてる子。うん、キャバオね。キャバオ。キャバオじゃなくて？キャバオ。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 えぇ、ー、えぇ、ー、えぇ、ー、えぇ、ー。セシルマク BBB。 セシルマク BBB。 スポンサーさんついてるから。大きめの声です。セシルマク BBB。 コーディネートが決まらないよ。それで森までは来てんじゃん。森でコーディネートが決まらないよ。森でコーディネートが決まらないよ。ピーコさん、ピーコさん、リキー、リキー、リキー、コーディネートが決まらないよ。コーディネートが決まらないよ。はい、自分で行こう。自分で。カラーパンツよりもスキニージーンズの方が他にあったかな。テラージャケットこれでよかったのかな、うん、これ20分長いね。ファッションについてネガティブなトーク20分もしちゃう。いや、これちゃんとしとけば、うん、スタイリッシュ飛んでくるから。お、白いベルトの方が黒の稲にあったかな。ヘリで来んの？自分で飛べねえんだ。I love you。 びっくりしちゃったよ。スタイリッシュだよ。そうですけど。君はどうして泣いていたんだい？コーディネートが決まんないんだよ。じゃあ僕の顔を食べなよ。おかしいな。そこまんまだ。顔ティラミスだ。あ、顔ティラミスだ。ティラミス食べて、うん、粋なコメント、スタイリッシュコメントしよう。デザートの IT 革命や。 CM なんキャバのチョイスベルの CM まで。CM だけのボックスよ。ボックスもボックス。スタイリッシュボックスんで。お礼言いながら踏んでよ。日本人だろ。お礼言いながらボックスんで。スタイリッシュマン、ありがとう。スタイリッシュマンってのはこいつのことかな。なんで殺されてんだよ。俺ボックスしてる場合じゃねえわ。対立ティラミス。対立みてに言うな。うこいつ何なんだよ。私の名はダサイリッシュマン。この世のもの全てのコーディネートをちゃんちゃんことルーズソックスにしてる。ダセーな。なんだその組み合わせ。お前もそうなりたいか。やめてくれ。ならばボックスを踏むのだ。やめてくれ。キャンキャン。はドーベルマン。犬のチョイス。なんで大型犬だ。スタイリッシュマン。それ誰だよ。カリスマ店員のアゲハソ。アゲハソ。そう、時速200キロ超速い。スタイリッシュマン、新しいティラミスよ。おシュルルルルル、うん、キャン。食っちゃった。残りがトーン。残りがトーンじゃねえ。シャレッキ 45% 増し。スタイリッシュマン、ゴロワー 100% がいいだろうが。ゴゴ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 ゴ。カモン、スタイリッシュロボ。丸いメンズ感が動き出した。丸いメンズ感。あの丸いのロゴのところ使わねえの。すげえ大掛かりだったぞ。動物使うのスタイリッシュじゃないから。じゃあ出すなよ。キャバオ、お前もここまでだ。俺急に気になったよ。一番悪いのはダサイリッシュマンじゃなくて、人に頼ってばかりで泣いたばかりのキャバオの少年だ。ロコモだな。キャバオが一番悪いから。それ攻めちゃう。その少年叩き直してやる。やめてくれ。グラサンクラッシュ。ベリータイトブー。痛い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 。中井くんハリケーン。地味だよ。デスストール。ごめんね、ごめんね。だって僕は悪くないでしょ。君がちゃんとスタイリッシュにならないから僕はそうするしかなかったんだよ。怖っ。いい加減にしろ。トゥービーコンティニュー。続かねえよ。どうもありがとうございました。